やあ、待っていたよ。え、誰ですか？計画に協力してくれる人間が来ると聞いていたけど、君のことだね。いやいや、人違いです。おやおや、しらばっくれてサボるつもりかもしれないが、そうはいかないよ。自覚がないようだけれども、君がこのアプリをダウンロードしたところから、すでに計画は始まっていたのさ。まあそんな話はどうでもいい。君の役割を説明しよう。君の目的は僕を駆除、そう、殺すこと。銃や核兵器でも傷一つつけることはできない僕の体だけど、一つだけ弱点がある。僕はとあるアレルギー持ちでね、この空間に生息する魔法生物、タマちゃんが破裂した時に放出される菌、ウムに触れるとアレルギー反応でダメージを受ける。つまりタマちゃんを壊し続けていけば、いつか僕も死んでしまう、というわけだ。簡単だろ。まずは、手始めに僕を10体ほど殺してほしい。そう、僕はたくさんいるんだ。僕の言っていることがいまいち理解できない、という顔をしているね。まあ、難しく考えず、まずは10体の僕を殺すことだ。そうしたら君の疑問に少しずつ答えてあげよう。果たして君は僕、いや、僕たちを殺すことができるかな？楽しみだよ。タマちゃんを殴って、まずいにダメージを与えよう。皆さんこんにちは。変な人型の猫に話しかけられた霊夢と、ツッコミ役のマリサだぜ。今回は大人気無料ゲーム、君の目的は僕を殺すこと、3を実況したいと思います。なんで1からじゃないんだ？それはいろいろ問題があるから、まあ、近いうちに1をやります。そうか、とりあえずこの変質者を殺そうぜ。誰が変質者だよ。初対面で計画がの僕を殺せだよ。変質者以外の何者でもないだろ。え、ボス戦。ボス戦は制限時間があるぞ。画面の下側をタップしまくって、時間内に殺害しよう。え、もう倒せたの？第10の魔人、極み、殺害完了。この人らに名前とかあったんだ。こんなに早く10体の僕を殺すとは驚いたよ。てっきり半年はかかると思ってたのに、やるじゃないか。こいつ殴っていいかな？ダメだ、抑えろ。さて、君の疑問に答えてあげる約束だったね。君の最大の疑問を当ててみせよう。僕は一体何者なのか、だろう？教えてくれるのか？すぐに答えを教えてもつまらない。まず君の予想を聞こう。僕は何者だと思う？わかりません。いや、もうわかってるだろ。今、霊夢はこう思っている。やばい、めっちゃすて猫みたい。いいか、絶対にそれをすなよ。なんでだよ。おいおい、もしこんなに可愛らしいすて猫ちゃんがいたら、すぐに拾われてしまうだろう。は？仕方がないから、愚かな。君に正解を教えてあげよう。僕の正体は、魔人だ。どう見ても魔人の姿じゃない。剣について、そこは触れるな。魔人と称しているが、神の一種だと思っておいてくれ。魔人なだけあって、僕の体は少し特殊でね。僕には大量の同位体が存在する。つまりクローン人間みたいなものか。違うよ、クローン魔人だよ。黙れ。だから君はまだまだたくさんの僕を殺さなければならない。これって犯罪にならないんですか？細かいことは気にするな。今、君の最大の疑問がこう変わったに違いない。なぜ僕はそんなにも僕自身を殺させたいのか、と。なぜそこまで私たちに殺させようとするんだ？あと20体の僕を殺したら、次はその疑問に答えてあげよう。この先、僕はさらに強くなるけど、殺すことはできるかな？基本攻撃力のレベルアップをしてみよう。楽に魔人を倒せるようになるぞ。これで1だった攻撃力も2になるのかな？どうやらそうみたいだな。あ、またボス戦だ。なんかさっきも思ったけど、ボスにしては弱くない？第20の魔人、ニコエル、殺害完了。まあ、まだ序盤だからじゃね。スキルを習得できるようになったぞ。プレイヤーボタンを押して、スキルを習得してみよう。え、スキル？何がもらえるんだろう。一撃死とか？さすがにそれはないと思うぞ。何これ、玉フィーバー？
どうやらこれは、10秒間の間、タマちゃんが自動的に降ってくるらしいな。というかもう一個のスキル見ないのかよ。ああ、ごめんごめん。ん？キャンプファイヤー？そうだが、それがどうかしたのか？銃や核兵器でも、傷一つつけられないんじゃなかったっけ？だから細かいことは気にするな。なになに？クリティカルタマちゃんの 200% のダメージを与える？クリティカルタマちゃんってなんだ？おい、ナレーター役のフラン、何か知ってるか？クリティカルタマちゃんに関しては、後ほど説明します。ああ、わかった。なんで今じゃないんだよ。タマフィーバー、発動。タップしなくても降ってくるから、ボス戦のタイムロスがかなり短くなるな。あれ、ほんのちょっと強くなってる？まあそれでも弱いがな。第30の魔人、ノス、じゃなくて、ノス、殺害完了。ほほう、強くなった僕たちも見事に殺すとは、やるねえ。いや、そんなに強くなかった。さて、なぜ僕はそんなにも僕自身を殺させたいのか、という疑問に答えてあげる約束だったね。その答えは、その答えは、残念、まだ答えられない、というのが答えだ。何でもかんでも、すんなり教えてもらえると思ったかい？考えが甘すぎるよ。まあ、答えは言えないが、せめてヒントをあげよう。僕が君に僕を殺させるのは、君のためだ。どういうことなんだぜ。わけがわからないって、そのうちわかる時が来るから、今はこれで勘弁してくれ。そのお詫びと言ってはなんだが、あと20体の僕を殺したら、プレゼントをあげるよ。魔人のプレゼントとは一体？次回へ続く。